本当にいいやつだよな。これは絶対に俺がやらなきゃダメなんだ。いいんだゼイツ、お前はそれでいい。一つできれば万々歳だ。極限の極限まで磨け。雷の呼吸一の型。ほんまに完成するんか。雷の呼吸一の型。ほんまに完成するんか。